どっちを助けるか。助けて。助けて。自己アピールしてもらえる？は？助けて得ある？俺に。あ、あの、僕は洞窟探索が得意です。宝石ならお任せください。食料なら私に任せてくれ。農業はもちろん、動物の繁殖もできる。いや、そもそもなんでそこにいるんですか？おかしくない？普通に生活してたらそんなことにならないんですよ。バカだからそこにいるっていうことを自覚してほしいんだけど。なんだこの人。めんどくせえ。それを踏まえて、どっちを助けるか。助けて。助けて。どっちを助けよう。助けてー。助けてー。片方しか助けらんないんだよ。この人酔っ払って拠点爆破したことあるんで、助けるのやめといた方がいいと思いますよ。はい？いや、この人なんてダイヤ使い荒いから平気で人のチェストから取ってきますからね。この人こそやめといた方がいいですよ。は？それはあなたが酔っ払ってダイヤの靴から預けておけないんでしょ。いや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 、君こそダイヤの靴はうっかり10本作っちゃったりしただろう。うっかりにも限度があるぞ。なんかどっちも助けたくなくなってきたけど、どっちを助けよう。助けてー。助けてー。お腹減ったなぁ。しかし洞窟では食べるものがない。作るか。何を。まずは洞窟の水を熱して殺菌。その間にクリーパーを買ってみじん切りにします。え、数日干したスライムも使おう。塩が揉み込んであるので。それ食えんの。雲倒してきた。でかした。はい、嘘だろ。できた。雲鍋。うまそう。なんかいい。手足は食えないけど頭と腹の肉はうまいぞ。スパイス的ないい匂い。クリーパー入れたからね。あれ、これ何。それは雲の目だね。おい、急に食欲がなくなってきた。お腹減ったなぁ。でも食料が全然ないぞ。作るか。何を。実はネザーウォートは食おうと思えば食える。どうやって。まずはドロドロになるまで溶かす。幸いネザーは火力には困らないからね。ガスト倒してきました。メインテストじゃん。ナイス。嘘でしょ、どこ食うの。足を上げる。上げ足を取るってこと。違う。できた。ガストの足から揚げ。イカのゲソみたいでうまい。なんだか醤油バター味。何この味。ネザーウォートとゾンビピクリンの油。あ、腐ってるところは取り除いてるから大丈夫。ストップ。結局食べれなくてお腹減ったな。でも食料が全然ないぞ。作るか。何を。お腹減ったな。砂漠マジで食料ないな。作るか。何を。サボテンは食える。ほう。トゲを抜いて少し焦げるまで焼く。喉も乾いてきた。ハスク探査機を使おう。なんだこれ。ハスクは水を嫌う習性がある。つまりハスクが寄らない場所を注意深く掘ると水が湧いてることがある。うわー、サボテンステーキー。うわー、久々のご飯だ。味付けは塩。え、塩はどこで。そういえば昨日汗拭きタオルを回収されました。いや、おろろろろろろろ。僕今日水だけでいいです。昨日掘り当てた岩塩なんだけどな。サハラ砂漠でも塩取れるし。はあ、結局食べられなくてお腹減ったな。砂漠マジで食料ないな。作るか。何を。これがマイクラか。何からすればいいのこれって。ドゥドゥドゥのリズムで。なんだなんだなんだ。教えるで。普通に話してほしいけど。まずは木材を集めようぜ。なんでそのリズム。キモいよ。ダイヤモンドを探そうぜ。君もこのリズムでマイクラしようぜ。マイクラやめます。これがマイクラか。何からしたらいいの。夜に備えてベッドを作ろう。じゃあ羊を探そう。羊が倒してきます。あー違う違う。えダンソンピザキートゥーザテーサーザコンサ。なになになに。ニブラ。我々ダンシングフィッソン族はダンスで動物を狩るんだ。さあそれね、ごくん恥ずかしがらずに。やめます。これがマイクラか。何これしたらいいの。まずは木を掘ってください。そしたら原木を板材にして作業台を作ってください。いや、はいはいはい、あのね、マイクラを楽しんでほしいのよ。確かに木は掘るんだけども、木はね6種類ある。オーク、シナカバ、マツ。いや違う違う違う、まずはクラフトを理解しないと。じゃあその前にいろんなバイオームがあるんだなって探しながらの方が楽しいでしょ。いや、その前にできること分かっておかないと。もうやめるわ。初めてのスカイブロック。何からしたらいいの。まずチェストの中身を見て、氷とマグマで。こらこらこら、ダメだよ言っちゃ。自分で考えてもらわないと。いやいやいや、始めたばかりなんだから知らないでしょ。丸石製造機まではチュートリアルとして説明しないと。自分で考えてやってみて、できた時の方が感動しますから。その感動を奪うんですか、あなたは。いやいやいや、丁寧に教えた方が面白さが伝わると思いますよ。やめます。これがマイクラか。何からしたらいいんだろう。マイクラと言ったら建築でしょ。初めてだったらこんなんどうですか。いや、すごい。いきなりこれは無理でしょ。いやいや、マイクラと言ったら PVP でしょ。初めてだったらこの技からやってみる。うお、いや、すごいけど無理でしょ。いやいや、二人とも初心者にそれは厳しいって。ゆっくりやっていきましょう。あ、なんか僕にもできますかね。まずは気持ちから。僕に続いて、マイクラ楽しい。マイクラ楽しい。声が小さいっす。マイクラ最高。マイクラ最高。大丈夫かな。まあ楽しそうだしいいんじゃない。LINE スタンプ発売中。
閉じ込められてんじゃん。うおー、出せー。これは誰かが気づいてくれないと餓死しますね。ちょっと待って、一回寝ない？なんで？俺たち普段から食料の確保、ダイヤの捜索、拠点の増築と忙しく動き回ってたよな。ここから出ればまたせっせと働く歯車に戻るだけだ。確かに、ここのところまともに休んでないですね。いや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 、出てから休めばいいでしょ。他の人は働いてるのに。ここにいたら閉じ込められてたからできませんでしたって言えるでしょ。やりたくてもできないんだから仕方ない。一回寝て起きたら脱出方法を考えよう。メンタルずぶとすぎだろ。おはよう。あれ、ここはどこ？そうだ、我々は閉じ込められてんじゃん。うおー、出せー。閉じ込められた。こんな時はピストンを置いて、その上にスライムを置いて、その上にレバーをつけて、レバーを起動することで大ジャンプして脱出できる。え、すごっ。出れた。いや待てよ、こんなにすぐ出たら今後閉じ込められた時あんまり心配されないんで、もうちょっと時間潰してみんながあれ大丈夫かなって心配した頃にめちゃくちゃ必死な顔で脱出しましょう。戻ってた。こんちゃー。いらっしゃいませ、羊カフェです。お客様満足度 5% 目指してます。認識低いっすね。羊カフェ、店員さん、これ羊カフェってどういうカフェなんすか？あ、僕のことはお坊ちゃまって呼んでもらえる？あ、こっちが羊やるんすか？え、じゃあお坊ちゃま、メニュー表を見せてください。わかった。うめー。びっくりした。なんすかこの人。羊コースを選ばれたお客様です。羊コース。お坊ちゃま、私食事をしてもよろしいでしょうか？どうぞ。ありがとうございます。うん、小麦粉、やば、喉に詰まあらら。あ、はい、じゃあこちらメニューです。ベタベタだな。本日のおすすめはカルボナーラ、羊のタキシードです。いらないです。自分のターンで掘れるのは2回まで。敗者はマグマに落ちる闇のゲームです。いいだろう。やるよ。私は2回掘ろう。あー怖いねー、マグマの音が怖いよ。どうしよっかなー、1回か、いや2回。ラメリー、貴様はすでに負けているんだよ。なぜなら俺のヘルメットは石を透過して見ることができる。ダイヤの横からマグマの章を覗き見ることができるってわけだ。焼け焦げろラメリー。2回掘ったぜ。ん？ 1 回じゃないか。やっぱあんたさ、石が見えてないんだ。横に石を置かれても気づかないんだから。何を言って。砂利は見えてた方がいいと思うんだ、少なくとも。ああ。え、クリーパー。ああ、高い。絶対24マス以上ある。これ死ぬやつだ。どうしよう、はしごかけられる場所ないし、溶岩バケツって落下ダメージ無効化できるんだっけ。いや、生き残りても燃えて死ぬか。ん、燃える。やばい、今日燃えるゴミの日なのに朝ゴミ出すの忘れちゃって、もう2週間分溜まってるって。やばい、このままじゃゴミ屋敷になる。あれ、ちょっと待って、そもそも今日は歯医者の日じゃない。やばい、待って、そんな気がしてきた。あー、もう地面も近いし、全てが終わ。あれはチャコさん。ラメリーさん、全てを悟った顔してますけど、手に持っているスライムブロックで着地してください。あ、その手があってば。さすがチャコさん、やったー。ありがとうございます。早速歯医者行ってきます。え、じゃあそっちは。え、クリーパー。うわー、高い。バンド組みたいな。チラ。バンド組んでくんねえかな、誰か。チラチラ。周りくどいな。普通にメンバーとして誘いたいって言えよ。私もステージで歌いたいと思ってた。やろ。え、マジ？マジでやろうよ。いいよ。どんなバンドやりたいの？俺、ギターとベースとドラム同時に演奏するから、あとみんな歌っててほしい。いや、欲張りすぎだろ。トランペット、バイオリン、フルートの人はどうする？オーケストラやろうとしてる？リジリデューやりたい、ハオル。何それ？弾けるのそれ？まだ弾けないよ。じゃあもっとみんなわかるやつにして。バンド名もう考えたってさ、ベイマックスってどう？ダメだろ、消されるだろ。決まりました。ね、よろしくお願いします。嘘でしょ。ストップストップ、何も決まってないでしょ。最初からやり直そう。じゃあバンド組みたいな。そこからかよ。やばい、マジで襲ってくるぞ。村人じゃん。この人正気を失ってます。弱らせてから金のリンゴを使えば正気に戻るはずだ。助けるってことですか？助けようよ。わかった。よし、先の俺行くわ。心臓ぶっ刺してくる。ストップ。何？話聞いてた？正気に戻すから殺しちゃダメだって。え、でも心臓刺すだけだよ。人体構造知らねえの？じゃあ私行きます。頭潰せばいいんですよね。ストップ。え、何ですか？落ち着いて、殺意満ち溢れてるから。頭潰したら正気に戻るどころじゃないから、自然に戻ってるから。ワンチャンあります。ない。任せてくれ。格殺ファイナルギガアルチメットスラッシュ洗練劇。ストップ。何？え、助けようよって言ったの君だよね。うん。え、助からねえだろその技。格殺って言ってるし、相手村人だから、魔王じゃないから、もうちょい手加減して。もうどうすんの？皆さん行きます。やばい、マジで襲ってくるぞ。村人じゃん。この人正気を失ってます。朝か、なんだか外が騒がしいな。エンダードラゴンが復活したって、村はその話で持ちきりだよ。エンダードラゴン討伐隊を募集している看板だ。エンダードラゴンこそ神、神が復活されたのだ。討伐など罰当たりだ。村にスライムが、どうしてこんなところに。うわあ！冷蔵庫のシュークリームを勝手に食べたのはあなたですね、村人さん。それでは商人の虎猫に話してもらおう。はい、僕が寝る前、
冷蔵庫を見た時はまだシュークリームがありました。しかし朝見た時はもうなかったのです。またソラネコくんは嘘をついています。口の横のクリームは何なんですか？これはクリームによく似た泡です。さっき顔を洗ったので。異議あり。おかしいですね。証拠の写真の洗面台には洗顔がありませんが。何？確かに。もう一度被告人にお話を聞きましょう。冷蔵庫のシュークリームを勝手に食べたのはあなたですね、村人さん。ふむ、シュークリームを食べたのは自分ではないというのですね、ソラネコさん。もちろんです。そもそも彼にはアリバイがあります。なるほど、証言してもらえるかな。まずいぞ、アリバイがあるなんて聞いてない。シュークリームが消えた夜、僕はずっとゲームをしていたのです。さすがに対戦ゲームをしながらシュークリームを食べられませんよ。異議あり。おかしいですね。シュークリーム屋さんで発行されたレシートにはこう書かれています。一口サイズのシュークリームとね。一口サイズなら対戦の合間に食べられるでしょう。ギクギク。何？確かに。違う、僕じゃない。ふむ、シュークリームを食べたのは自分ではないというのですね、ソラネコさん。もちろんです。よし、人狼ゲームで人狼を決めるには人狼じゃんけんじゃんけんポン。おい待て、じゃんけんで決めたら人狼誰かわかるじゃん。え、ダメ？ダメだろ。さあどうする？みんな心の中で人狼になるか市民になるか決めよう。あ、なるほど、いいね。いくよ、せーの。待てい、心の中で決めたら全員市民になったらどうすんだよ。あー確かに。あ、いい決め方思いついた。お、次こそ頼むぞ。よし、人狼ゲームで人狼を決めるには人狼じゃんけんじゃんけんポン。風呂沸かそう。で、沸くまでの間ちょっとだけ作業しよう。お、沸いた。でもちょっと切り悪いからもうちょっと作業してから入るか。いや集中力止まらん。普段全然集中できんくさに。作業するとき一生風呂沸かしとこうかな。ああ、風呂ぬるくなっちゃった。仕方ない、もう一回。風呂沸かそう。で、沸くまでの間ちょっとだけ作業しよう。どうしようどうしよう、外にクレーパーがいる。こんな時はあれだ。え、なになに？はい、こちらドッキリカスタマーセンターです。なんだそれ。あ、すいません、相手が家の前にいるんですけど。なるほどですね。であれば。はい、あ、はい。一体何が始まるんだ。よし、これでオッケー。スイッチオン。誕生日おめでとう。いや意味わかんな。嬉しいドッキリ。状況変わってないですよバカ。どうしようどうしよう、外にクレーパーがいる。紙ってどうやって作るの？あー、サトウキビが必要だね。なるほど、サトウキビ持ってきました。お、これこれ、これを持ってまずは作業台を開きます。ほう。で、取ってきたサトウキビを横一列に。守備教師神を召喚、入れよ、おめでつくの教師。え、紙は？あ、間違えて紙じゃなくて神を召喚しちゃった。えー